アキラソースです。 F1 女子のキャリアモードに挑戦シーズン11中国グランプリ、早速やっていきたいと思います。今回ですが、前回のバーレーンが2位表彰台でしたので難易度をアップしまして、85で挑戦させていただきます。ただ、ちょっと今回ねもう上げちゃったんですけど、ちょっといろいろね教えていただいたことを検討した結果、まあ一戦でね上げるより過去3戦とかのアベレージスコアというかアベレージ順位がポイントフィニッシュとかだったら上げるとかので、もうちょっと返金化してもいいかなという気がしてきたので、まあ、とりあえずね今回もう85で、やっちゃってるんですけど、次85から90に上げるタイミングではね、もうちょっと、まあ、一発でポイントとかではなくて平均で、ポイント取れてたら上げるみたいなね感じでしていこうかなと思います。まあ、とりあえず今回は85で挑戦してみます。さあ行きましょう。さあ現在は11番手15が、うわコンマ3か、コンマ3はまずいね、これは落ちるぞ。ちょっとあー2アタックするほどの余力はないので、周りが出始めたら出ましょう。ちょっと今なんか下手に出るとちょっと最後かぶっちゃいそうだ。とりあえず更新はしたい。膨らんでしまった。けど路面ができてる分マイナス。あー出てしまった、もったいない。さあ12番手に落ちました。さあまたちょっと出てしまった。さあ今のコーナーがちょっとマシだったのか。さあこの直線エンドの出来で決まる。よし、あっポールなぎ倒したけどほんまにだけ更新 PQ。とりあえず9番は突破したであろうと思いたい。はい、ということで、なんとなんと9番13番手ということで、9番突破いたしました。そして相棒のアルボンは残念ながら9番敗退。タイム的にはコンマ6ですか。フリー走行はね、いずれも最下位だった私なので、もう基盤厳しそうと思ったんですけど、蓋開けてみると、なんか全然大丈夫でしたね。謎です。まあ、とりあえず、Q2、行きましょう。さあ、まずは、Q1 最後に使ったタイヤで、アタックしていきましょう。さあ Q2 最初のアタック、
さあ33秒957、さっきの Q1 のタイムよりこれ上がったんじゃないでしょうか。さあ現在7番って案外良かったんじゃないでしょうか。ただ中途半端な時間ですね。これ最後、いやちょっともう早めのアタックにしよう。早めにアタックしちゃおう。準備はいいか。どうせ無理だと思う。どうせ無理。さあラストアタック。失敗した、失敗した、大失敗、大失敗じゃ。まずい、タイム更新しないと。あ、まあでもいいか、どうせ落ちる。今 P8 だから多分落ちる。残ってしまったら最悪だけど、まあ大丈夫でしょう。いや立ち上がりあんま良くなかったね。これはダメだ、更新できない。ラストアタックに失敗してしまいました。ダメだ、帰ろう。残る燃料は、あれちょっと待って、あと2分、あと3分切ったけど、あんまり人が出てこないけど、まだ8番手にいるんですけど。まずい。中古のタイヤで突破してしまったらまずい。もちろん皆さん更新してくれますよね。いや、更新されるはずだ。ポンポンポンと最後タイム上がるはずだから。心配せんでもいけるはず。わ、すごいいっぱい出てきた。ラストアタック、ミディアムだけど、さすがに無理か。さあ早く更新しておくれ。まああれだけみんな出てるから絶対落ちるはずだ。さあ入りましょう。おっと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 、たまにここのピットインやらかすんですよね。あはは、危ない。これ本番でやったら終わっちゃう。気をつけよう。おっと、なんてこった、通過してしまいました。
中古のタイヤで出したソフトで。中古タイヤで出した最初のタイムで通過してしまうという痛恨のミス。うわぁ、これは誰よりも摩耗したタイヤでスタートしなければいけません。いやぁ、嘘Q3 残ると思わなかった。いやー、ちょっと計算が狂ってしまいました。まあでも、僅差ですけどね、めちゃくちゃ。ここがね。いやー、ちょっとこれ、2回目のアタックで失敗したのがちょっと運の尽きですね。で、最初のアタック結構良かったんですよね、中古のソフトの。いや、ちょっと良すぎたかな。いやー、ちょっと失敗した。想定外です。これはちょっと決勝ではちょっと苦しいぞ。誰よりも最初にピットインすることに多分なってしまうとは思うんですが。いや、ミディアムスタートしたかったなぁ。まあ、しょうがない。次行きましょう。さあ、もうタイヤがないんですよね。とりあえず、最初に、あ、違う違う、このタイ、いや、そうだ。うん、このタイヤは、最後失敗したタイヤなんで、これは決勝のタイヤではないので、これで一回出るしかないですね。で、次に、最後 Q3 用の最後のソフトを使うしかないけど、いやー、誤算。通ってしまうという誤算。ああ、失敗した。やべ。さあ、失敗しました。さっきのタイム出したら、9番手。まあ、どう頑張っても8番手が限界かな。で、34秒さっき切ったギリギリのタイム、あれ、まあ、出せてもね、コンマ1削って、このコンマ8ぐらい。今のリカルドがターゲットタイムの感じかな、自分の中では。多分それが精一杯。あれ？みんな出てこないね。これ被っちゃう？出るときに。だとすると急いだ方がいいな。クリアラップ。ルノーが1台出てきたけど、なんとか前でクリアラップは取れるけど、あー、1コーナー2コーナーあまり良くない。とりあえず走るしかない。いやー、良くないな、あんまり。
番とこは良かった気がする。お、でも 33.887、 さっきの Q2 のタイムは超えたぞ。なんかちょっとね、ここ1コーナーめちゃめちゃ失敗した割に、自己ベストは更新できたんで、あ、これは結構満足ですね。まあもったいないけどね。これをもっとまとめられたら多分今、コンマ5は上げられたと思うんですよ。ちょっといろんなところのミスがなければ。それを考えると。それ考えるともったいなかったな。明日のレースに向けた準備が整いました。さあということで、9番手 33.887 ということで、とりあえず予選のベストは更新できたんで、まあ、とりあえず良かったかなと思います。明日のレース決勝をどうかお見逃しなく。はい、ということで、今回の第3戦中国グランプリ予選は9番手という結果となりました。ただし、誤算だったのが、Q2 突破できるとは思ってなかった、Q1 で使った中古のタイヤでアタックしたタイム、2アタックしたタイヤで、突破してしまった、というところです。なのでですね、決勝では、もう2アタックしたタイヤで、決勝スタートしなければならないので、誰よりもね、ちょっとピットストップを早くする、まあ、ちょっとタイヤがね、持たないので、ちょっと決勝的にはマイナス要因かなというのがあるのと、もともとね、ミディアムスタートする気満々だ、後方からミディアムスタートする気満々だったので、ちょっと予定がね、狂ってしまったんですけど、なんかフリー走行ではね、全然最後尾ばっかりで、ちょっと、あ、やっぱ85、苦手なコースの85難しいなと思ったんですけど、なんか予選、ねえ。ちょっと想定外でした。ということで、まあ、とにかくね、決勝の方頑張っていきたいと思います。ということで、今日の放送はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。もしよければチャンネル登録、グッド、評価よろしくお願いします。それでは、またね。